ゆっくりマルクスです。ゆっくりエンゲルスだぜ。今日も国際労働者学園を発展させていくぞ。前回はアプデにより生徒会や部活が解禁され、国労学に軽音部が設立されたが、なんと軽音部で演奏する楽曲を作るため、ガバガバ BGM をさせられる羽目になったな。どういう選曲だよ。半音なしで演奏できて我が校の校風に合った曲だ。君が代は絶対に校風に合ってないどころか真っ向から反対してるだろ。それに軽音部が演奏する曲じゃねえんだわ。水部でやれ。少なくとも最先端音楽を提供する普天保電子楽団の今夜は軽音部向けだろうが。大体なんで学校経営ゲームで DTM してんだ。真面目に学校経営しろ。それは俺が一番思ってるわ。ゲーム制作会社に言え。それにドラムとかも一応あるけどなんだこれ。どんどこでわかるか。え、なにこれは。一番下のドンがバス、二番目のドンがスネア。そしてどこがハイハットなようだ。全部擬音だし、なんかずれてる擬音。少なくともハイハットの擬音は散ったと思うの。楽器はボーカル、ギター、ベース、ドラム、キーボードの5種類か。ああ、軽音部だからな。ちゃんと5種類とも使わないと能力を最大限発揮できないようだ。どういうこと？軽音部は5人組のバンドを組むようになっており、5人とも演奏に参加できないと部活の実力という数値が下がるようだ。なんだ部活の実力って？軽音部は部活の実力を磨き、大会で勝つのが目標だ。同じ曲を演奏し続けていると熟練度が上がって実力も上がるらしい。なるほど。さて、では軽音部の顧問と部員を選出しようではないか。顧問はともかく部員は選出するもんじゃないよね。国労学生に部活を選ぶ自由などないが、才能を持つ者を学校側が選び、選出するのである。なんだこのブラック学校。レッドだ。最も優れた音楽的才能を持つのは山崎、玉砂藤本、右派池田の3名らしい。玉砂藤本と右派池田は信用ならんので山崎を部長に指名しよう。山崎さん新入生なんですけど、入学したばっかなんですけど。誠の共産主義学校においては先輩後輩など存在しない。すべての生徒が平等であり、1年生が部長でも問題はないのだ。それだと部長っていう上の存在を作るのは問題。組織なんだから部長は必要だろ。平等とは別？何言ってんだお前。いや、確かにそうだが、先輩後輩を廃止すると言ったから。先輩後輩と部長部員じゃ全く違う話だろ。ホワットアバウティズムやめてください。こんな奴に論破されちゃった。芸術コーチ、つまり顧問にはニアゾフを任命した。ニアな。そんなトルクメニスタンの独裁者みたいな名前じゃねえんだわ。軽音部は部室の小型ステージと大講堂の2カ所で活動するらしい。それぞれ5人のメンバーを割り当てられる。国労学バンドを結成しよう。バンドとは団結すること。万国の労働者の団結もまたバンドである。そしてドイツ語で同盟を意味する文徒とバンドは同じ語源である。すなわち国労学バンドは国労学文徒と呼ぶべきである。国労学文徒、もうただの共産主義者同盟。国労学文徒部室派の5名がこちら。玉砂だの右派だの有志先生だのが混じってますけど。そして国労学文徒行動派の5名がこちら。行動派？確かに軍国主義者と帝国主義者が混じってるな。行動だよ。軽音部が目標とする大会がこれらしい。我が校、部活の実力の数値が最も低いな。まあ、まだ国労学軽音部は創設されたばっかなんで。国労学軽音部じゃなくて国労学文徒な？当然だが、部活動を開始するのは放課後。放課後まではいつも通り授業だ。去年に続き、今年も革命的ハロウィン。共産主義という幽霊たちが続々と投稿してきたな。国労学を幽霊が徘徊している。共産主義という幽霊である。そして革命的ハロウィンの熱狂の中、今年も始業学校大会が始まるのである。今年の始業式は初めて屋内、安田講堂の中で行われるよ。俺が登壇しただけで生徒みんなが興奮しているな。みんな仮装したままだし、奥に特急呪物横断幕が見えてるし、冷静に考えると意味のわからぬ始業式である。先生方に言いたいことがあります。お、初めてのパターンだ。生徒たちも校長先生いいこと言わねと言っている。まだ言いたいことがあるとしか言ってないのに。生徒たちは俺が何を言っても褒めるぐらい慕ってくれているのである。総括部屋送りにされないようご機嫌取ってるだけだろ。先生諸君には総括に励み、教育能力を強化してほしい。もっと総括させられるのか。では、生徒同士諸君の学業についてお話ししましょう。試験に失敗しても構わない、みんなもっと頑張ってね。珍しく穏健。建前はこうだが、実際に落第した者は1週間睡眠を許されぬ総括部屋合宿だ。なんだその百科生法百科聡明みたいなわな。そして生徒たちに問題集を配ってやる。これを明日までに全部解いてくるように。一
地区。しかし、生徒たちはもうすでに教育済みなので、校長先生いいこと言うわねとしか言わなくなっている。壊れちゃった、手遅れかもしれない。さて、学校大会の次は卒業生との記念写真撮影だ。国老学5期生卒業式だな。というわけで卒業生54名とパシャッと写真撮って終了。なんか思い出とかないのかよ。ない。ひどい。さて、軽音部に続き、今度はバスケ部を作ろう。軽音部とバスケ部しか部活がないからな。バスケ部には部室と屋外のバスケットコートが必要なようだ。とりあえず部室ができたぞ。そして運動場にバスケットコートを設置して、これでバスケ部が活動できるようになったようだ。バスケは米国が生み出したブルジョアスポーツだ。しかし、ブルジョアの圧に負けることなくプロレタリア選手を送り込み、国老学卒業生が NBA のトップに立つことでバスケからアメリカ革命が始まるのである。アメリカの革命も考えてるんだ。プロレタリア世界革命こそ、国老学の究極的目標。日本革命及びアメリカ革命を世界革命の突破口とせよ。1学期50名程度の卒業生じゃいつまで経っても不可能なのでは ?1 季節50名、すなわち年200名。これだけ食糧革命家を輩出し続ければ彼らが世界革命の旗手となり、世界中で連鎖的に革命が起こるのも時間の問題であろう。すでに西側資本主義諸国の経済は停滞状態にあり、資本主義は悲鳴を上げ、その終焉の時に近づいているのだ。数年以内に東アジアと西ヨーロッパの諸国でプロレタリア革命の連鎖が始まるであろう。で、具体的にどうやって革命が?それは俺の教え子たち、国老学卒業生が自分で考えるであろう。そこが一番肝心だろうが、まだこのようなことを言う奴がいるのだな。貴様に上なんて字はもったいないよ。貴様はルンペン氏ものだ。その理論でいくと、群馬県民は真のプロレタリア、栃木県民はルンプロ、ってこと?小島という名の奴は口ブル島に改名した。もう意味がわからん。バスケコートは休み時間でも普通に使われているようだな。仮装したままバスケすんなやりにくいだろ。そのバスケコートの隣で告白する者が出現。幽霊仮装用の布かぶったまま告白すんな。今回告白に挑んだのは国老学分との部員、中村香織。月餅の食べ過ぎで肥満になっている。国老学で月餅を食べ続けてきた3年生は肥満率9割超えなんで普通だぞ。告白相手の小林くんも例に漏れず肥満だ。革命的ハロウィンの雰囲気に身を任せ、勇敢に告白した中村だが、残念ながら振られてしまった。悲しいな。彼女の勇敢さを称え、勇敢中村の称号を与えよう。そのまますぎる。緊急地震速報です。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。まずい。地震だ。とりあえず机の下に。いや、そういう命令はできないみたい。なんでだよ。こういう通知は来るけどだからといって対処することはできんのだ。意味ねえじゃねえかこの速報。おい、揺れ始めたぞ。今回はグラウンドの端の方が震源地だ。この学校、1年に1回敷地内で地震起こるんだが、下に断層でもあんのか。今、我が校はレンガ造り。昨年木造だった頃よりは耐震力が高いはず。生徒たちは机の下に隠れてる?おい、机が揺れでぐちゃぐちゃになってるし、地震でも決して仮装をやめないし。マグニチュード 3.8 程度の地震だったので特段被害もなく終了。生徒の避難能力が優秀と評価され、17,500円もらえました。え?こんなに金もらえるの?なら今回みたいな小さい地震はいくらでも歓迎だな。そして部活動の時間になり、ついに国老学分とが活動を開始。戦略というのを選ばなければならぬらしい。どうやら戦略とは演奏する曲のようだ。ならば演奏する曲を選ばないとな。ここで俺はソ連国歌を再編曲する。なんで?この時点でのソ連国歌はボーカルしか作っていなかったのである。しかし、5種類とも楽器を使わないとスコアが低くなっちゃうので適当に編曲。そしてこれができたってわけ。ガバガバ編曲だな。この革命的なソビエト連邦国家と攻撃戦だがあれば、国老学分とが軽音楽大会で優勝するのも時間の問題だ。この日から国老学の放課後は革命的な音楽が演奏され続けるようになった。いや、素晴らしい。耳が革命的になる。浄化されているような気分だ。どこがだよ。ゲームの BGM とソ連国家と混与が混ざってごちゃごちゃになっとる。生徒たちもたくさん集まって国老学分との演奏を聞いているな。早くも国老学分とは大人気だ。その裏で乱闘騒ぎが起きてるんですけど。なんだ?乱闘?生徒たちが共産性の違いで打ち下場を起こしたようだな。彼らは極左冒険主義者だ。今すぐ自己批判を行わせろ。総括部屋に全員収監せよ。収監って言っちゃったよ。ちなみにこれが乱闘参加者のリストだそうで。赤軍派から修正主義、そして反動分子まで。極左冒険主義者、党派修正主義者、そして反動民族派の3派による乱闘だったようだ。再教育が必要だな。そして部活の活動時間が終わった。なんかずっとツーって音流れてない?軽音部が革命的な音楽を流しすぎてバグった。どんなバグだよ。